皆さんこんにちは、ひとみです。今回は私がお気に入りで使用しているアイメイクをきれいに作るためのブラシたちをご紹介したいと思います。あとフェイスブラシもご紹介したいと思うので、よかったら引き続きご覧になってください。それではどうぞ。まず一つ目はクリースのブレンディングブラシになります。それがこちら。モーフィーから出ている R39 番というブラシです。こちらはクリースをブレンドするブラシで私がよく使っているものなんですが、クリースっていうのはアイメイク動画でもお話ししている通り、皆さんも今お顔を触っていただきたいんですけど、眉の下にある骨と、あとこの目のこの眼球のところの間にあるくぼみがあるんですが、そこをクリースと私は呼んでいます。でそこをね、こうやってササササッと綺麗にブレンドするためにメインで使用しているブラシなんですが、私の動画ではこれをグラデーションを作るときに目の下のところから上までさーっとグラデーションをするためのブラシとしても2つのパターンで使用しています。もともと Mac で全く同じブラシがあってそれを使用していたんですが、代わりのものがないかなって探していた時に、これがね、代わりの似た形っていうのを海外のどなたかの YouTuber さんが言ってるのを見つけて、それから購入してずっと使っています。なんかね、全然チクチクしないのに、お値段もそんなに高くなかったし、私はイギリスに行った時にお店があったので、実際にお店で見て購入したんですけど、オンラインでも日本に送ってくれるので、これはね、Mac がちょっと高くて買えないんだけど、どうしようかなっていう方にはとても向いてるんじゃないかなっていうふうに思います。でも基本的にブレンディングブラシっていうのはいろんなブランドさんから出ているので、必ずモーフィーを絶対に買わなきゃいけないっていうわけではないんですが、私はプチプラだし、しかも目もチクチクしないで使えてるっていうので、はい、こちらは愛用しています。次に、こちらはほぼ毎日皆様からコメントや質問もいただく同じモーフィーの E36 というブラシです。こちらは目の下の細かいところに色をのせるブラシだったり、私は目の上のまぶたのところの細かい目尻や目頭の調整をするのに使用したり、たまにブレンドを使用するのにも利用しています。これはね、もともと私5年前ぐらいに海外の YouTuber さんのメイクをしてる方たちの動画をよく見ていたんですけど、その方たちがもう皆さん使っていて、それで気になって、もともとはロサンゼルスの別のね、モーフィーのストアで購入したものだったんですが、これはね、本当に良かった。今、この全く同じ番号のが販売しているんですけど、リニューアルをしてしまったんですよ。だから私が持ってるのはリニューアルの前のものなので、もしこの動画の中でリニューアル後の E36 番持ってるっていう方は、もし違いとかがあったら教えていただきたいんですが、はい。なので私はリニューアル前のものなので、もしかしたらリニューアル後のものは少し違うかとは思うんですが、こちらも値段がお得な割にすごく綺麗にメイクができるっていうのですごく気に入って使っています。このブラシはもう 4,5 年ぐらい使っているので、そろそろ新しいのに変えようかなっていうふうに思っているんですけど、その時にですね、いただいた似たブラシがあって、それがザ・ツーラボのこちらのブラシです。モーフィーと比べるとほんの少し細くって長さがちょっと長いです。で、この2つは何が違うかというと、モーフィーの方が5年ぐらい経ってるからなのか、発色がちょっと薄めに発色されます。だから濃いアイシャドウを薄く優しく発色させたい時とかはモーフィーを使ったり、あとブレンドしたい時とかはモーフィーを使用しているんですが、しっかり色をのせたい時は私はザ・ツールラボの方を使用しています。なのでしっかり発色させたい方はザ・ツールラボで、優しく発色したりとか、あとブレンドをしたいっていう方はモーフィーの方を使用されればいいんじゃないかなっていうふうに思います。で、ツールラボの方は日本語でも購入できて、すごいね、もともと私いただいたものなんですけど、公式サイトがすごい見やすくって分かりやすいので、そこもすごくいいなと思って、そこからずっと愛用して使っています。なのでね、その違いでどっちを購入するかを決めたらいいんじゃないかなっていうふうに思います。そして次がこちらのシグマから出ている E75 というブラシです。このブラシは私は結構前に買ったので E75 っていうブラシと反対に多分ね E80 だと思うんですけど、眉毛を毛並みを整えるブラシが上下についたもので、
これ自体、全く同じもの自体は今もう販売がないようなんですが、全く同じ番号の E75 っていうこの眉毛を描く方のブラシは現在シグマでも販売されています。こちらも日本に送ってもらえる商品になってます。で、こちらは普段私は3パターンで使っていて、まず1つが眉毛を描くときに使っていて、2つ目がキャットラインを引くときに使っています。そして3つ目が最近なんですけど、この目の中の方、あんまり太く描きたくないところにさささっと描くのに使っていて、これはね、めちゃくちゃ便利なブラシです。似たような眉毛を描くブラシで、アナスタシア・ビバリーヒルズから出ているこちらのブラシがあるんですけれども、この2つの違いは、アナスタシア・ビバリーヒルズの方は、もっとね、先端がシグマに比べて結構細いんですよ。だから眉毛をこう一本一本線のように描きたい方はそっちの方が、シグマじゃなくってアナスタシア・ビバリーヒルズの方が向いているんですけど、アイラインを引いたりとかこの目の中を描こうとすると結構ねチクチクします。だからそこはちょっとあれなので、どっちかといえばアナスタシアの方は完全に眉毛を描くために、しかも柔らかくっていうよりはシャキンポンポンみたいな一本一本綺麗に眉毛を描くのに使うので私は使っているんですけど、シグマの方はそれに比べてこの先端がアナスタシア・ビバリーヒルズよりも少しね太いんです。なのでどっちかといえば細い一本一本細かい線は眉毛では描けなくって、ふんわりした眉毛が描けるプラス、あとこういうキャットラインで引いても、目のこの内側、目頭のところに引いてもチクチクしなくって柔らかいので、私はシグマを使用することの方が多いです。何年か前にすごい眉毛を、今もシャキンとしてるんですけど、何年か前の方がもっとシャキンシャキンみたいな感じにしていたので、その時はアナスタシア・ビバリーヒルズの眉毛のこの方が気に入っていたんですけど、今はこっちのシグマの方が3通りで使えているので、こちらはもう毎日使っております。そしてお次がこちら。こちらは新入りでザ・ツールラボから出ている226番のディテールアイシャドウになります。こちらは本来はディテールアイシャドウなので、多分細かいところとかアイシャドウをこう塗るのに使うものなんじゃないかなと思うんですけど、私は別の2つの使い方をしていて、1つが眉毛を描くときに使っています。特にパウダーの眉毛描きあると思うんですけど、それをふんわりのせたいときに朝もう急いでて、とにかく何も気にせずにさっさっさってのせたいっていう時にこちらを使っています。なので一本一本細かくのせたいっていう場合には向かないんですけど、ふんわりサクサクっと眉毛を描きたい方には向いてるんじゃないかなというふうに思っていて、あともう一つの使い方がぼかしラインをぼかす時です。で、このぼかしラインっていうのは私がアイメイクの動画でもうほぼ毎回やっているペンシルのアイライナーでアイラインを引いた後に上からアイシャドウを取ってそのアイラインをこうぼかしていくっていう作業をぼかしラインっていうふうに私は呼んでいるんですけど、その時にこれが完璧なんです。もともとは今ちょっと前にご紹介したモーフィーの E36 っていうのを使ったりとかしていたんですけど、これがね、すごくこの先端が細すぎず太すぎずなので、すごく綺麗にささささささっと、やることができるので、こちらを使うことが多いです。一つ前にご紹介したモーフィーの E36 でももちろんぼかしライン作ること可能です。なんですが、ちょっとね、最近古くなってきて、それでこのブラシを使い出したら、こっちの方が綺麗に横が細くて長いので、綺麗にぼかしやすいなっていうことで、最近はこちらをよく愛用することが多いので、こちらもね、もうほぼ毎日メイクするときは使っております。アイメイクで使っている私が絶対マストで持っていたいブラシっていうのが以上の4つでした。で、最後に1つだけ私がめちゃくちゃ気に入って使っているフェイスブラシがあるので、そちらをご紹介します。それがこちらのザ・ツールラボから出ている157番のライトタッチブラッシャーというものです。こちらはもともとはチークブラシだと思うんですが、私は3つで使っています。1つがチークをつけるとき、そして2つ目にブロンザーをつけるとき、で3つ目にパウダーをつけるときで使っています。メインではチークとブロンザーをつけるときに使っているんですけど、もうとにかく柔らかい。
すごい柔らかくってサクサクサクってやってもなんて言うんだろう、ドバってつかないで毛がねこうそんなに密集していないので少量でふんわり綺麗についてくれるのでとっても気に入って使っています。これもう何本も家に置いときたいぐらい。しかもフェイスブラシとして顔全体に使うにはもしかしたら少し小さめかなというふうに思うんですけど、そうなので私はメインにはチークブロンザーで使っているんですが、高発色なチークだったり薄いのも関係なくすごく綺麗にこうナチュラルにふんわり乗ってくれて肌にチクチクしないっていうのが一番お気に入りで、これはね最近の中でも一番の大ヒットなので、はい、もしよかったら日本語でね購入できるのでよかったら、はい、チェックしてみてください。はい、ということで今回は私のお気に入りブラシたちをご紹介させていただきました。いかがでしたでしょうか？ブラシはいろんな皆様こだわりあると思うんですけど、私はこう毛質がこうとかこのブランドじゃなきゃいけないとかそういうのは全くなくって、とにかく綺麗にメイクができることで、あとはもう顔にチクチクしないっていうのの2つだけで選んでます。だからそれ以外のこだわりは全くないので、もしねなんかブラシのことにめちゃくちゃ私超詳しいっていうわけではないんですけど、その2つで見て私が使いやすいっていうのが今回の商品だったのでご紹介させていただきました。なので前回の動画でこのブラシのことを次動画上げますって言った時に、ファンデーションを塗るブラシはどういうもの、いろいろ種類があるからどういうのにしたらいいとか、あと他にもアイシャドウのブラシもどういうタイプがいいっていう風にいろいろ皆様から質問をいただいたんですけど、とにかく私はご自身の目とかお顔にチクチクしなくて使いやすいものだったらいいんじゃないかなっていう風ので選んでいるので、具体的なお答えができなくて申し訳ないんですが、ファンデーションのブラシとかだったら私はもう最近手をほとんど使っていて、スポンジもそんなに使っていなかったりするので、なんかもちろんねいろんな形があるからその使い方によっては毛穴を埋めるとか、こうなんだろう、均一にしてくれるとかいろんなものがあると思うんですけど、そうなんか私はとにかく自分の求めてるものに合ったブラシっていうので、はい、決めているので、すいませんなんかしっかり答えができていないんですが、はい、そんな感じでブラシは決めて、はい、使っております。ということで今回は私のお気に入りブラシたちをご紹介させていただきました。いかがでしたでしょうか？もしね追加で何か質問あればぜひぜひ下のコメント欄にお願いします。そこでまたお話できればなっていうふうに思っております。ということで今回もご視聴ありがとうございました。それではまた次回の更新でお会いしましょう。バイバーイ。